皆さんこんにちは。非常識な教室集客コンサルタント高橋貴子です。本日のテーマは、収入が増えないと感じている教室の先生必見、稼げない人の特徴とは、ということについてお話をしてみたいと思います。たびたびですね、お金と教室業の関係とか、稼げる人稼げない人の話っていうのはお話をしていることもあるんですけれども、今日は、その話をちょっとまたね違う切り口から、皆さんにねお伝えしてみようと思ってこちらの方の動画を撮っています。稼げる人と稼げない人、稼げる教室の先生と稼げない先生っていうのは何が違うのか、その特徴で、その特徴を知ったことによって、そちらのね稼げない人から稼げる人になるように、行きたい世界に行きたい方はぜひご参考にしていただければなというふうに思っております。はい、それではね本題に入っていきたいと思います。まずですね、稼げる先生と稼げない先生、人間でもいいです。稼げる人と稼げない人のもう一番大きな特徴は何なのかっていうと、結論からズバリ言うと、稼げる人は稼ぐ人ことが好き、イコールお金が好きという人です。はい、シンプルに言うとそういうことです。今この言葉を聞いた瞬間に、お金が好きってはしたない、えげつない、なんかちょっと嫌な感じとか、気持ちがざわざわしたり、若干スッと体を引いたり、嫌悪感を持つタイプの人は、割と稼げないタイプです。はい、はっきり言います。割と稼げないタイプです。で、稼ぐことを楽しい、お金大好きっていう人は、あまりもともとブロックがないので、お金が入ってくるようになっています。だからまず稼げるか稼げないかっていう状態を作っているのは、自分の心ありようとお金との距離感の取り方が理由だっていうことを、まずベースでですよ、ベースで知ってほしいと思っています。私、いや稼ぎたいと思ってますよっていうふうにね、今度そうすると反論が来るんですけれども、お金が好きっていう言葉と稼ぐっていうのはほぼ同義語なんですけど、そこに対して違和感感じなく本当にそれ言えてますかっていう話なんですよね。やっぱりね、若干汚いとか、なんかこう自分ってちょっとそういうなんかお金に走ったみたいな感じに思われるのが嫌とかね、そういう感覚を持つようなタイプの人っていうのはやっぱり稼げないんですよ。なぜならば、お金を稼ぐイコール嫌な人っていう図式が自分の中にあるので、口の中で稼ぎたいって言ってるのにイコール潜在意識的にお金を稼ぐと嫌な人になるみたいな図式がセットでついてくるので、やっぱり稼げないんですよ。で、稼げないっていうことを自分でブレーキをかけていることに気づいていないので、もしかしたらある一定の金額は稼げるかもしれないんだけれども、それ以上いくといろんなその人の心のブレーキが変わるんですよ。これ人によっていろいろ違います。例えば同業他社から妬まれる、目立つからとかね、その妬みが嫌で受けるのが怖いから天井を自分で決めてそれ以上稼がないようにして、頭一つ出ないように埋没するようにちゃんと帳尻合わせます。そういう方は稼ぎたい稼ぎたいって口では言ってても、逆の心理が気持ちの中でブレーキが働くので稼げない、嫉妬系でダメっていうタイプの人も稼げないです。で、2つ目が、忙しいことに対して躊躇する人、だから自分の時間が減っちゃうとか、楽しみがなくなっちゃうとか、本来は稼げた方がそれできるんですよ、本来。だけど自分で働くことを大前提にしている人っていうのは、ブレーキかけます。だって自分の時間が減るのが見えちゃうから。本当はその過ぎた先に楽になる世界があるんだけど、中途半端なところでブレーキかけるので忙しくって稼げないっていう、残念な状態になってしまうんですね。だから、本当は実現したい、例えば、お仕事はねある程度うまく回したら、自分の時間を作って、例えば旅行に行くとか
家族と一緒に何かをするとか、これね、ある一定の金額いかないと無理なんですよ、やるのが。だからそれまでは稼ぐって決めて稼がないとできないんですね。そこを中途半端な金額で自分の時間がなくなるし、やりたいことができなくなるからっていうふうにブレーキを無意識的にもかけると、これまた稼げなくなるですね。はい、この2つ目、自分で自分の限界を決めている、稼ぐとブレーキがかかる何かが出てきちゃうっていうタイプの人も稼げないですね。はい、なので、本質的にですね、ブレーキをかける何かがある人は大体稼げないです。で、そういう人はお金が好きって断言できない。断言できないから、よく先生に言われる話は、例えば料金の値上げとかっていう時に、その正当な価値に対して値段って決まっていくんだけれども、それをしようとすると生徒さんに、先生はお金に走ったとか言われますとか、お金を稼ぎに行ってるというふうに思われるのが嫌ですとかね、そういうことを言われる方もいらっしゃいます。確かに値上げをすると生徒さん減る可能性が高いんですよ。高いんです。それは、2通り残念なことがあって、一つは安いからあなたの教室に来てたっていう人、あなたは集めていたということになります。だから正しい価値の提供を上げるときには、当然それに伴った価値の提供とか、あとバランスがあまりにも悪くって、労働時間と提供内容、よりいいクオリティのサービスをやるためには原資がないとできないので、そのための値上げを理解してもらえないような関係性だったっていうことになるので、すごくちょっと酷な言い方をするんですけど、そういう時に人がバーッと離れちゃうタイプの先生って、その先生の講座に魅力を感じてたっていうよりは、バロメーター相場から言って安いから来てたっていう可能性があるのを、値上げをすることによって目の当たりにしてみることになっちゃうんですよ。そうするとプライドが傷つくから、怖くて値上げができないっていうのは、そういうことも心理状態にあります。だから確かにゼロになっちゃえば怖いんですけれども、理解してもらえるようなクライアントさんときちんと付き合っておくか、その仮に減ったとしても、減った分今度新しい価値観を理解してくれて入ってくれる人を増やそうって思えるのかっていうことで、まあ変わってくるんですね。なのでその値上げに対する抵抗感が強い方っていうのは、生徒さんが離れることイコール自分が認められなくなったこと、自分が否定されたというふうな思考回路を持っているので、まあ、実際にお金はなくなるんですよ。なくなるんだけれども、同時並行でその価値観に合う人をちゃんと入れておけばいいじゃないですか。はい、だから新しい人は高い金額 で古い人は何月付けで金額上げますよって言えば、その間新しい人入れてる間の期間は古い方たちで持つじゃないですか。なのでそういうことも考えずして、単に値上げは嫌ですとかでね言う方とかっていうのは、やっぱこのタイプの人も稼げない思考のタイプの人です。なので、シンプルなことを言うと、まず稼ぐのが好きかお金が好きかっていう、このあたりがすごくシンプルです。で、ちなみにじゃあね、高橋さんどうなのよって言われれば、私は別に普通に稼ぐのも好きだし、お金も好きです。なぜならば、お金がないことによって手に入れられないこと、物欲的なものもありますけど、時間ですね、時間と自由、これが結構手に入んなかった時代を過ごしているので、大概のことをいい意味でですよ、大概のことをお金で解決できることが多いです。これは嫌な意味じゃなくて、だって例えば、私が得意ではない、どちらかっていうと嫌いな仕事って、同じルーティン作業の経理処理とか、数字入力とか、そういう入力作業でこう右から左をこう写し込むとか、そういうのすごい嫌いなんですよ、苦手で。それを自分がいやいや頑張ってめっちゃ時間をかけてやるのか、自分が得意な領域、それはコンサルティングもそうですけれども、例えば講演であったりとか本を書くとか、
何かそういう違う自分が得意な分野で稼いだお金で、その私が苦手な部分を好きと言ってやってくれる人にお金を私お預けしてやっていただくっていう、これってお金循環するじゃないですか。だからその方がよほど建設的なので、だから稼ぐとできることが逆に増える感じなんですよね。自分の苦手なことはやらなくていいし、好きなことを本当に仕事にするっていうことにだんだん集中していくことができるので、よりシンプルになって得意を伸ばしていくことになるから、より稼げるようになるっていう感じですね。だから稼ぐこともお金をいただくことも好きです。だからといって、じゃあ私そこに執着しているかっていうと、執着をしてないから、いろんなことに使っていくことができるし、今度逆にですね、お金が入ってくると外に出せないタイプの人もいるんですよ。それもまたね、お金に好かれないタイプの人で、お金って行きたい場所に行かせてあげるのがいいんですよね。まあ、私よく飛ばすって言うんですけど、まあ、あとね、皆さんからお預かりする、まあ、対価に対して、私の、差し上げる、提供する価値に対してお金をくださる方のお金受け取ります。だけどそれを貯めて1円も出さないようにとかっていうと、これお金が滞って汚れて汚くなっていっちゃうんですね。お金って回ってることが嬉しいし、生き生きして、しかも循環してまた自分のとこに大きくなって戻ってきたりとかするんで、入ってきたら、まあ、貯蓄はね、もちろんしなきゃいけない、最低限はしますよ。するけれども、基本的には飛ばしていく印象です。だからあまりケチケチ、それこそね、10円20円とかの、まあ、細かい節約術とかもあるんですけど、あまりそういう細かいところを気にしすぎちゃうと、大きく入ってくるものを見逃してしまったり、手元にお金があることを、お金をがんじがらめに手元に持つことになると、これまたお金が滞っちゃうので、かえって資産を生むことができないですね。で、例えば私、まあ、自己投資っていう部分で言うと、まあ、勉強代とかに結構お金かけてます。もう普通に起業10年とかになりますけど、1000万は軽く超えてますよね。1000何百万かな、払ってます。大体今ここ数年は毎年200万とか300万弱ぐらい勉強のためにお金使ってて、それは使い方は稼げるようになったから使ってますよ。最初の頃はもう毎月1万5千のコンサルの先生の会費ですら、もうぜいぜい言いながら稼いでお金払ってましたから、最初の頃はそんなもんです。でもぜいぜい言いながらでも、そのお金を払って知識を得て、そして稼げる能力と力を身につけるっていう、その投資の繰り返しで大きくなっていっただけなので、お金はもちろん使います。だからその使い方が、使うっていうことは回収をするイメージで使うっていうことなので、例えばこの講座がいいなと思ったら、そのビジネスとして習う講座ですよ。ちゃんとそれで身につけた知識できちんと講座とかを作って、ちゃんと収益化ということで返ってくるみたいな形で、だいたい20万投資したら100万は稼ごうと思って、その知識をね、身につけてどういうふうに組み合わせて使えるかとか考えながら、だいたい講座っていうのは学んでるんで、どうでしょうかね。皆さんの中ではそれなりのね、まあ、例えば製菓製パン学校に行った100万使いました。で、それがお仕事に使いたくって行ったとしたら、趣味じゃなくてですよ。そしたらやっぱり投資分はね、最低でも回収したいじゃないですか。で、それがいきなりは当然お仕事っていうのをやったことがない人は無理だから、仕事の勉強をする。で、これは違うところで私お話ししてますけど、100万使ったら100万ぐらいは使うの当然ですよねっていう感覚です。知識身につけるのにそれぐらいの投資できる情熱あるわけでしょう。それはビジネスことを学んでもそれぐらいは投資しないとうまく回んないんですよ。だから、いや、貧乏になっちゃうじゃないですかっていう話じゃないですか。だからお金が必要なんですよ。ここね、結構ね、堂々巡り風な話なんだけど、投資が先です、どっちかっていうと。で、それを投資したことによって必ず回収するイメージで動く、行動する、活動する、失敗してもいいから。で、そこでうまくいって、またできたお金でまた再投資して、それの繰り返しがうまくいく方法なんで、スタートは稼ぐっていうことを
きちんと決めないと無理で、でその稼ぐっていうところに邪魔するマインドブロックをどうやって外せるかです。同業者の嫉妬とかって気にしてる場合ですかっていう感じですよね。まずは資金作らないといけないわけですから、でそれは自分の心で流せばいいじゃないですか。で家族との時間がなくなる、それもよくわかります。だけれども、じゃあ期限つけませんかって話です。もう3年はとりあえず私の成長を見ててくださいみたいな期間もらうとかね。でそれが今じゃないっていうんだったら先でやればいいんですけど、あの立ち上げの頃ってすごい力とパワーがいって、その人の目が気になるとか時間がなくなるとか、そういう制限かけながら前に進めるほど楽ではないんですよ。ちゃんと稼ぎたい場合にはある程度頑張ってこうガーッという勢いで上がっていかないと軌道に乗れないので、最初はね無理なんですよ。だからあの教室業の先生もともと主婦の方から来てる方が結構多いので、しっかり仕事にしようって考えていきなりやる方も最近増えてるんですけど、10年前とか15年前ってそういう考えの方少なかったんですよ。そうするとその大丈夫な範囲で誰にも文句も言われない、批判も浴びない、忙しくもならないっていう範疇でうまくバランスを取ろうとするから、あまりお金はそんなに回っていかない感じなんですよ。で回っていかなくて幸せならそれでいいんですよ。だからどこを幸せとその人が感じるかによって欲しい金額とやりたい金額っていうのは変わってくるんですよね。で、あのお金をね稼ぐ方法っていうのも大きく分けると2つあって、一つは高額商品を少ない人数に売ってある程度事業を回すか、安い商品を大量に売って事業を回すかって大体どっちかなんですよ。で、あの大企業とかだと、まあ、大量に安い商品でっていうふうに回すこともできる。人件費とか維持費も大変ですからね。じゃあかといって教室業の先生は少ない人数高単価ばっかり狙っていけばいいのかっていうと、そういうことでもないですよね。だって高単価のものを買ってくれる人がいつの世の中でもゴロゴロいるわけじゃないじゃないですか。そうするとだいたい組み合わせになります。教室の先生業はベースになる安いものもある程度のボリュームの人数確保して、中級ぐらいのものを買ってくれる人の人数確保して、あと高級品を買ってくれる人の人数、だからこの3段階ぐらいをちゃんとうまく回せるように構築をする必要があるんですね。だから稼ぐって一口に言っても、まあ、いろいろなことをね当然考えなくてはいけないんですが、まずねベースに稼ぎたいっていう気持ちがないとダメなんです。で、この状態じゃあどれぐらいまで続けるかっていうと、ざっくり例えば家族ともね自由に旅行が行けて、ある程度時間に余裕もできてっていう風な領域が1000万超えてくると大体できるようになってきます。で1000万ってとかね教室業だと思うかもしれないんですけれども、できないことは全然ないので、はい、できます。でそれがある程度できたらさらに上さらに上っていうことで、このだんだん仕組み化をしていく形になるので、3000万とか5000万とかになってくると、もう仕組み化とあとそこそこ人数でちゃんと回していくチームプロジェクトでやらないと回っていかない。まあ先生一人だとどれぐらいまでいけるかな、まあ、外注パートナーさんとか上手に組みながらだったら、まあ、一人で3000万くらいまではいけるか。結構忙しいですけどね。はい。そんな感じで、で、もちろんそこまで稼ぐ必要はないって思ってる人はそれでいいんですけれども、稼げる人のところにはお金がね、勝手に集まってくるんですよ。で、お金が勝手に集まる、それの理由はっていうと、志があるかないかなんですよ。で、1000万ぐらいまではね、まず、自分の心が満たされてない人は人を助けることができないんで、例えばそれが大事な家族であったりとか大切な人とかね、いろんな人に還元をしたいっていう余力が出てくるのって大体1000万なんですよ。で私稼ぐ口座はちゃんと稼いでますけれども、例えばこれはサービスにしようとか、これはみんなで楽しみたいからっていう時のお金はポーンって結構出します。であと例えば私のね両親とか、まあ、それが義父母、あと私の実母、まあ、両方の家庭ありますけれども、まあ、そちらの方に例えば最近やっとできるようになったんですけど、半期に一度ぐらいですね稼げるようになったお金の、まあ、
保証金というか、出来高的に、これぐらいはお渡ししても大丈夫だな、みたいな金額とかね、10万とか20万とかお渡ししたりとか、あとは、私の舞神社がですね、箱根神社、これ毎年、お参りに行って、その年のね、仕事の報告と、あとは業績がうまくいったお礼みたいな形で、だいたいね、奉納とか毎年金額は上げて、その売上高に合わせて金額とか上げてってるんですけれども、去年とか20万とか奉納して、だから家とそこと神社とみたいな形で渡してるわけですよ。20、20、20みたいな感じで。そうすると、それだけのお金を生み出すように働かなくちゃいけなくて、でもいけないっていうほど、なんていうのかな、義務感に追われてやってるわけじゃなく、とにかくその志、使命に向かって邁進をしていて、必要な仕組みを作って、必要な人に知識をお届けするっていうことを繰り返していてっていう、そういう一年だったんですね。じゃあ志は何なのかって言ったら、まずは自分が満たされる必要があります。ある程度のお金が必要で、次に家族ですね。で、その後、例えば困っている人、こういう人を救いたいとかっていう人があるじゃないですか。そういう人たちに必要であれば寄付とかいうことも当然出てくると思うんですけれども、私、寄付も、いい場合と良くない場合、寄付だったらやっぱ100億とかね、ものすごい稼いだところでの寄付の方が意味があるのかなと思ってるんで、社会貢献的にはもっと稼がないといけないんですけれども、必ずしもお金をまくことが寄付ではないと思っていて、自由っていうのが私の、教えていく内容のテーマではあるんですね。特に女性の自立と自由、特に経済的困難からの解放、これはもうテーマなんですよ。で、もちろんそれに沿って、今すでに不自由になっている人から、お金からの束縛、要は稼げる体質に変えるっていうことで、マインドの部分とノウハウと両方の側面から、メソッドをね、お伝えしてるんですけれども、さらにそのもうちょっと手前から、本当はその考え方を持ってると、もっと職業の選択が自由にできたり、人生の選択が自由にできたり、お金を稼ぐことの躊躇がなければ、もっと自由にいろんなことができるのにっていう、若いうちにその思想って持ってる方がいいなって思ってるんですよ。だからすでにその40、50とか、もう先の人生が見えているから、今第二の人生の自分でどうにか頑張りたいっていう人ももちろん助け続けるんですけれども、根本的な解決はもっともっと手前のところで、その考え方を知って人生を過ごすと、もっと長い人生を有意義に過ごせるんじゃないかと思って、そういう若い人たちには本当に大学とかね、高校とか無償でもいいから喋りたい。っていう感じです。人生観としてですよ。50超えたからもう喋っても許されるでしょうっていう年齢と思ってるんですよ。これがですね、30代とかだとうんちく少ない、眼軸が少ないじゃないですか。50なら、一応50年生きてきてるし、会社員人生も22年やって、独立自営でね、コンサル業的なものと、パンチ教室もやってますけど、そんなので10年近くやってるわけだから、職業人生的に30年以上やってる、働き続けてるんですよ、ずっと。停滞したことがないので、基本的に休みなくずっとですね。だから、その経験値はお伝えできるなって思ってるし、それをもっと加速するために、広げていくために、要は自分の生きてる時間っていうのは限りがありますから、それに、広げていくための速度を加速するためにも、やっぱり資金っていうのが必要になるので、第2段階のフェーズはその資金を稼ぐために、お金を稼ぎたいっていうのはありますね。だから1億っていうのはずっと掲げてるんですけど、ちょっとやっぱね、まだね、1億はね、ちょっと厳しい感じなんですよ。で、多分1億が見えたら、3億10億とかっていうのを考えていくようにはなると思うんですけれども、私がね、さらっと言ってるこの金額を、絵空事でしょうって思う人もいるかもしれないけれども、まずね、口に出して言うことで からスタートするから。1億を稼ぐためには、1億を稼ぐ思考法と行動に変えないと無理なので、でそこで入ってきたお金を、そういった方の後進の方を育てる部分にしたりとか、あとは例えば私とね、関わりあるメンバーとかの、
そういうミーティングルームじゃないけど、なんかそういう場所、憩いの場所じゃないけど、そういうものを作れればいいなとか思っていて、まあ、とりあえず今回それの手前の第1弾みたいな形で自宅の、ね、改装をしてるんですけど、自分が住みやすい環境を整えることは、まあ、もちろんなんですけれども、同時に、メンバーの皆さん、ないしはこう、ね、相談にいらっしゃる方に気持ちいい状態でご相談していただける空間があるといいなと思って、今回全面改装したりとかしてるので、必ずその、なんていうのかな、自分のバッグとかね、買ってとか服買ってとか、まあ、そんなにバッグとか服とかもそこまで執着ないんですけども、まあ、旅行とかね、そういうのだけじゃなくて、そういった先を見据えた稼ぎ方をするためにはお金が足りないとなると、やっぱ当面の目標はやっぱ1億ですね。それが必要かなっていうふうに思っています。まあ、当然税金を払うっていうことも社会還元になったりしますので、そういった観点からもやっぱり稼ぐことっていうのは必要だと思っているので、いかがでしょうかね。今のお話を聞いて、そんな大きなお金って思うのか、いや稼ぐってそんなこと言っちゃってはしたないとかね、思うでしょうか。思っていただいても全然構わないんですけども、だったら稼ぎたいって思っている自分の矛盾に気づいてほしいっていうのが本日のテーマでした。はい、ということで、収入が増えないと感じている教室の先生必見、稼げない人の特徴とは、ズバリ稼ぎたいと思っていない、かっこ無意識的にっていう話になりますので、ご自身の胸に手を当ててみて、よく考えると、稼げない状態を作っているのはどちらかというと自分の思考と行動だっていうことに気づくと思いますので、はい、チェックポイントとして考えてみてください。それでは。